イエローヘッド湖はカナダブリティッシュコロンビア州の湖北アメリカ大陸北西部のカナディアンロッキーに存在するイエローヘッド湖南岸より北西方向を撮影した写真イエローヘッド湖はブリティッシュコロンビア州の北緯52度51分59秒整形118度31分53秒地点に位置しているブリティシコロンビア州とアルバータ州との宗教がすぐ 近くに存在している。この湖も含めて周辺地域はブリティッシュコロンビア州によってロブソン山、州立公園に指定されている。この湖のある場所は同公園において東端部にあたる。湖の形状は東西方向に細長く、その長さは約 5.6km ほどで、湖面標高は1 1 0 8メートルである。イエローヘッド湖のすぐ南には、 イエローヘッド湖よりも小規模なウィットニー湖があり、これらの湖の南岸に沿うように、イエローヘッド高速道路が通っている。この湖のすぐ近くには、ルサーンキャンプ場が整備されている。イエローヘッド湖は、フレーザー川の最上流部の支流である、イエローヘッド川の流路の途中に存在する。イエローヘッド川はこの湖から流出した後、まもなくフレーザー川に合流し、最終的に、 フレーザー川の川口から太平洋へと流れ込む。イエローヘッドレイクハット、ウィドニーレイク、ハットマウントロブソンプロビンシャルパーク、ルーサンキャンプグラウンド。ありがとうございます。